はい、ピチオトです。ちょっとロケ来ました。で、ロケで今回はこの間スタジオでやった時と同じ単焦点、これ 55mm1.8 と 50mm1.4 の、開放のレンズ、この、ロケで自然光の下でちょっとどういう写りの違いになるかをちょっと検証しに来ました。この間やったのはスタジオだったんで、今回はね、奥行き出して前ボケだったり、後ろのボケとか、なんかいろいろ違いを見せれたらなと思います。はい。で、今回も前回に引き続き、同じモデルのあやなちゃんでーす。お願いしまーす。眩しいんで、ちょっとサイド、若干逆光寄りのサイド光でちょっと撮影します。はい、じゃあ最初 50mm1.4 これも全部開放で撮ります。はい、じゃあ次、次 55mm1.8 開放で撮ります。はい、こんな感じです。50mm と、55mm、両方とも開放で撮りました。斜め後ろから太陽光、どんな感じでしたか。はい、で次はさらにちょっと日陰から日向を背景にコントラストが強い状況でちょっと撮ってみます。はい、じゃあちょっと林側に来て、こう完全に影で、はい、顔のあたりが完全に影で、で奥に抜けたところ、向こうの芝生のエリアが日向の感じ、だからコントラストが激しいところでちょっとこうレンズの違いを見ます。結構ねズームレンズだとこれで色のノリが結構単焦点とだいぶ違うんですけど、単焦点同士の対決でどっちがどう違うかっていうのをまあ見てもらえたらと思います。はい、じゃあこれも50mm から撮ります。露出はね、顔に露出は顔に合わせます。だから、後ろが、ちょっと白飛びしてる状態になります。はい、で次 55mm1.8、 はい、じゃあいきます。で、アップ目、はい、行きます。はい、で、もう一回2個で行こう。もう太陽出ちゃう。影から、後ろがかなり明るい日向の、背景の状態で撮ってみました。どうでしたか。はい、じゃあ撮影の検証どうでしたか。ロケでさっきこの間やったスタジオとはちょっと光が違うんで、メリハリがあったりなかったり、色のノリが多少違ったりするかもしれないんですけど、レンズの違いチェックしてみてください。今日撮ったのはね、基本開放 1.4 の方は 50mm1.4 は 1.4 で、 55mm1.8 は 1.8 ので撮ってます。カメラはね、全部、α7 III を使ってます。なので、ソニーを使ってて、まあ、単焦点の標準レンズ、50mm か 55mm か悩んでる人は、参考にしてもらえたらと思います。はい。はい、じゃあそんな感じで。はい、ありがとうございました。ありがとうございます。